こんにちは。内定率 100% の就活塾、ホワイトアカデミーの竹内です。今日の質問はこちらです。ベンチャーに行った方が早く成長できると聞いたのですが、ベンチャーに行った方が良いでしょうか？こちらに回答していきたいと思います。結論、やめた方がいいです。ベンチャーの方が早く成長できるとか、ベンチャーの方が早くビジネススキルが身につくというのは正しい側面もあります。ただし、これは能力があればです。急成長しているベンチャー企業であれば、人手が不足していますので、新卒からも裁量の大きい仕事を任せてもらえる可能性は高いですし、社長との距離も近いので、興味のある職種や業務を任せてもらえる可能性も高いでしょう。ただし、それらの仕事をする際に、誰かが手取り足取り教えてくれるわけではありません。基本的に全部自分で勉強して、自分で仕事をするのです。例えば、うちの商品サービスを宣伝するために今まで Google の広告をやっていたけど、他の媒体も何か始めたいんだよね。誰かやってくれない？私、前から広告の仕事がやってみたかったんです。ぜひやらせてください。あ、本当？じゃあ任せるね。とりあえずいくつか媒体を当たって比較してみて、うちに合いそうなターゲティングが設定できる媒体で、それなりにインプが出そうで CPA が安いやつを提案して、明日までにお願いね。と言われた時に、他の媒体って例えばなんだ、インプって何、 CPA って何となって、それらをすぐ自分で勉強して社長を納得させるような提案が1日あるいは2日でできますか、ということです。ベンチャーのスピード感というのはそのくらいだからですね。大手企業のように、まずは1年間研修して勉強してとか、まずは先輩の下について簡単な業務から OJT してというようなことは基本的にはありません。ですので、ベンチャーに行った方が良いでしょうか、ベンチャーってこうだと聞いたけどどうですか、とかの、わからないことを自分で調べる、自分で勉強するのではなく、すぐに人に聞くというタイプの方、そしてベンチャーもありかなと思ってもすぐにベンチャーでインターンしてみるのではなく、ベンチャーってどんな感じなんだろうとぼーっとしているようなタイプの方、こういった方はですね、ベンチャーに行っても早く成長することは難しいだろうと思います。また大手からベンチャーに転職することは比較的容易ですが、ベンチャーから大手に転職するのは至難の業です。私としては少なくともファーストキャリアは大手企業に行くべきだというふうに考えています。ホワイトアカデミーでは大手でもベンチャーでも対応していますので、大手に行きたい人もベンチャーに行きたい人も、一人で何をやったらいいかわからないという方は、ぜひ一度ホワイトアカデミーの無料相談会にお越しください。では今日は以上です。ありがとうございました。